からんのだ。陰のごとくに知りがたきか。神に座すようなる。それも無理からぬことかの。分身よ、お主の主ごと叩き伏せても構わぬのじゃな。ええ、足利公も覚悟は決めておいででしょう。その通りだ。さあ、そのホテルをこの身に浴びせてくれ。わずかにほつれし我らが祝宴、その元凶も交える。むしろ必然か。三条の糸が織りなせし合い、これもまた行く末としてはふさわしき。これが友達の響き合いか。いや、しかし行くぞ剣心。これまでよ。いざ信玄。虚しき日々などもはや残滓もない。世は今この時を面白を生きている。安心率で迷います。様は武田勝ち、行ける戦国乱世なり。いずこへ。両雄まれに見る大一番であった。しかしその中においてなお世には答えらしきものは見出せなかったのだが、この胸にうずきが生じたのもまた事実。今一歩を学ぶため世は集めてみようと思う。その方らと同じ強く響き合うついたる者たちよ。感謝するぞ友よ。その方らは世に新たなる熱を与えてくれた。
なるほど。覇王こそが好敵主か。陽光のごとき絆の友よ。秀吉様、あなた様を支援する許可をどうか私に。どうだ、どうだ。黒金の雨よ。おお、石田三成、あの者の家臣家康。奴には力が必要だったのだろう。だからこそ豊臣として生き続けるべきだったのだ。どうなる者に向ける心、どうやらあの者に向ける絆の次であるようだ。人は裏切る、なぜ人は見限る。答えろよ長宗我部。悲壮という名の熱、それもまた愛おしい。あいつは力のその先を求めてた。こうなっちまったのもどうしようもねえ必然だ。友情か、それもまた世には実感のわかぬ熱。絆、それが最も強い力だとわしは信じる。あなたを倒し絆の力で世を滑る、それがわしの答えだ。貴様を砕きに来たのだ。望むところよ。うん、あの拳の技とも取り入れてみるべきか。お前の指揮能力、まだまだ無敵の俺には程遠い。もっと自信持ってくださいよ大将。俺の田舎なら割と家線行くと思いますぜ。俺が認めたあいつはよ、大海原みてえに広すぎんのよ。私が許可する家康は豊臣で息吹それのみだ。あれ、動けろ。なぜ動かない。無敵、素敵、素敵、無敵。よし、今日も完璧だ。何が天下創世の御事のりだ。さばきせ。おお、その方は毛利のついたるものか。日の光を受け清くきらめく大海原。お呼びじゃねえ。瞳にそのものだけは故に好敵手か。何千手の失敗に比べればこの程度。一晩寝れば遥か記憶の彼方でござるよ。大将によって救われた者はこの北本に数知れず、拙者もそのご先祖様もうちの猫もそうだ。百戦錬磨のこのわしが言うんだから本当ですぞ。落ち込んだ時はてねからのずる休みでござる。大将の顔っぽく見えるように花火を打ち上げようぜ。やるども、そこらの守備は任せたぜ。心得ました。9万分の1とか思ってると大怪我するぜ。偽りの民、偽りの王、それら全てを打ち砕くのみ。実は俺も代表なんだ、一緒に引き直さねえかい。貴様の心の強度、拳ごと砕いてやろう。絆も情けも。うん、ならばこれではどうか。早いな、友よ。長継ぐ友よ、急ぐがよい。その方の主に大きな不幸が訪れようとしているぞ。貴様、今すぐにその虚言を正し、そして言いな。門が、バカに、上気を逸するほどの絆。俺が脇役？その冗談は実に無敵。ただがむしゃらに求めんとするこの心地、なるほど、たまらぬな。酒が溺れるわけだ。我が左腕にて刃を狩る。民
我に屈せよ。大将のおかげで前世の俺は成仏できました。叫びすぎて息が切れていても俺は無敵。主の不運を払うため祈祷師を呼んでまいりました。気持ちの問題でござるや。ダメだ、門がもう持たぬ。最長には気をつけろ、この無敵との約束だぞ。三流だろうが三枚目だろうが別にいいじゃないですか。大将を見ると胸が熱く。おたおた、今日は全てを忘れお眠りくだされ。お守り歌ならば拙者が。まもなく決着も近い。最後に身を出すのはおそらく皆の者、耐えしのげ。家康様が決着をつけられるその時まで。今日はともかく明日もともかく明後日から頑張ればいいじゃんよ。大将の名前をつぶやいたら腐りかけの刺身が元気に泳ぎ出し海に帰りましたぞ。もう大将誰にも安藤へっぽこ呼ばに撮影しよう。肩を並べているだけでは分からなかった。沢田石田三成なんと。やあ両友、ごきげんよう。久秀に学んだ挨拶だが少し間違いであったかな。バカ、あなたはヨステル君。拙者はなぜ何しているのでござるよ。お前に隠していたことがある。実は俺は無敵。藤神根にて役を焼くこと世の務め。民草よ、安寧を捨て狂乱のうちに生きよ。ほら、大将の田の字は我慢の田でござろ。無敵だ。見たか、俺は皆から愛されている。故に無敵。大将は思い叫び続けた結果喉が枯れてしまったので、この前はただの絶頂。見たか、知ったか、俺は無敵。酒と博打に生きるのもまた一つの道にござる。俺たちに大勝利をもたらす真昼の小生、略して大将。助かります。待った、何も言わなくていい。俺の出会いってやつ、勝負感が冴えない。全てが終わった。友よ、合わせるぞ。なーに、大丈夫。俺もさ、天より使わさるし、お使いとは大将のことに他ならぬ。大将の指揮も言うほど悪くはありませんぞ。ほら、自信出して。